女子が作る夜ご飯。今日作るのは大根の味しみ煮込み、さつまいもと玉ねぎの味噌汁、おじやだよ。まずは大根の味しみ煮込みを作るよ。水 500ml。沸騰するまで加熱。酒第6、みりん第2、和風だし小2、砂糖第2、醤油第4。落とし蓋。キッチンペーパーで代用したよ。次はお味噌汁。和風だし小2、味噌を溶かすよ。隙間時間にサラダのゆで卵を作るよ。おじやは鍋の残りにご飯と卵を入れるだけ。完成。